唐津湾の範囲環境基準の水域類型を指定する佐賀県国寺による唐津市川の唐津湾前景。中央左から順に松浦川、川口、大島、鳥島、高島、少し離れて姫島、糸島半島。中央やや下に虹の松原が広がる。唐津湾は玄海灘の南、佐賀県唐津市と福岡県糸島市に囲まれた湾である。 日本百景に選定されている。佐賀県国寺によれば、福岡県糸島市島仏崎と、同志島姫島東端を結ぶ線、千、道東西端と佐賀県唐津市荒崎を結ぶ線、千、道志兜舞花と同志、女瀬花を結ぶ線及び陸岸により囲まれた海域と定義されている。湾内には、佐賀県側に、柏島、高島、鳥島が、福岡県側に、 姫島がある。湾には佐賀県側で、佐治川、松浦川、玉島川などが注いでいる。佐賀県側では鏡山から、また高島から、唐津城や虹の松原の景観が、福岡県側では、九州旅客鉄道地区飛線、二条浜玉有料道路、吉井インター付近からの景観が良好である。唐津湾は東西に広く開港している上、 高島などの島々が適度にうねりを抑え、またヨットに適した安定的な風が吹くため、国内有数のヨットレースに適した湾となっている。そのため、湾内の唐津港に整備された佐賀県、ヨットハーバーを拠点に、世界大会を含む様々なヨット大会が開催されている。また、ウィンドサーフィンやレガッタ、ペイロンなども楽しめる。オリンピック強化基地。 中高生スポーツ振興拠点認定。定期開催国際大会その他。ありがとうございます。